かかってきなさい。はっ。真剣白髪染め美玄の5番淡い栗色、まあおしゃれということですね、千葉の土佐犬岩井ジョニオでございます。かっこ室内犬ということでですね、今日もあのスイングひも部屋の方に来ております。今回もですね、私の悩みを解決してくれる素晴らしい先生に来てもらいました。こちらの先生です。わっ、出た、ミーアキャット。ミーアキャットです。はい、よろしくお願いします。ミーアキャットじゃない、エンパー先生ですね。はい、あの USLPGA ティーチング会員の小沢美奈津です。あのミーアキャットはね、以前の動画の方でね、はい、はい、今回の先生、ちょっと私の悩みを、はい、いいですか、聞いてもらっても、はい、私ですね、まあ、アプローチのですね、はい、まあ、フルスイングだとまだいいんですけども、はい、こう合わせに行くというかですね、あの思いっきり振らないアプローチ、これパターいけるなと思ったら、私パターで大体行っちゃうんですよ。ああ、いいじゃないですか。あのそれテキサススタイルって言うんですよ。そうなんですか。はい、テキサスはあの、はい、風がすごく強いので、はい、ボールを上げないためにパターでアプローチをするっていう、本当にテキサススタイルっていうのがあるので。あのスターハンセンがやってたとかじゃないんですよ。そういうことじゃなくて、はいはい、風が強いから。そうなんですよ。ああ、なるほど。だからこれでウェッジとかで上げちゃうと戻されちゃう。そうです、そうです。なんであの、まあ、テキサスなんだよねっていうと、一つちょっとかっこいい役割さがね、はい、すみません、はい、千葉のインバ群なんですけども、いやいや、テキサスには行ったことありません。でも、まあ、テキサススタイルってありがたいですけども、はい、その状況であのパター使えればいいんですけども、はい、使えない場合あるじゃないですか。ありますね。あのラフだったり、なんかいろいろ、特にあのそれがまた逆目のとか、そうですよね、いろいろあって、その時に、はい、10ヤードぐらいとか、うんうん、これどうしてもこうウェッジとかで打たなきゃいけない、はい、この時にね、はい、まあミスが多いんです。まあ一つのパターン、これであんまりミスないよっていうようなパターンを教えてもらいたいな。わかりました。じゃあ今日はちっちゃいアプローチをやっていきたいと思います。はい、お願いします。はい、よろしくお願いします。では早速、はい、あの赤色の丸を狙って打っていきましょう。先生、これまでちょっとこの状況打ち下ろしなんですけどね。そうですね、一応18ヤードぐらいのちょっと軽く打ち下ろしっていうようなパターンになっていくんですけど、はい、そのイメージでやってみましょう。はい、だからあの振り幅が少ないやつの方が難しいなと思ったんですよ。そうですよね、はい、やっぱ加減をしなきゃいけないので、うん、特になんか、はい、力を入れていいのかいけないのかみたいな、はい、ちょっと難しいです。はい、あそこに乗せる感じですか。そうですね。いいですか。ああ、ちょっと、大丈夫か。あ、まあまあ、うん、でも悪くはないんですけど、はい、そんなにね、悪そうな感じはないですけど ね、もう一回行ってみましょう。はい、あれ、あ、ちょっとトップしたかな。うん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 、ちょっとトップしてますね、今の。そうですね。方向はどうですか、コースで。あのね、はい、まあ、僕最近はですね、はい、前はシャンクしてたんですけど、うん、最近はどうしても左目に行くんですよ。あ、そうですよね。あ、そうですか。はい、あのこの距離に対しては、はい、ちょっとウェッジでヘッドが走りすぎているんですね。飛ばしてる。そう、飛ばし屋の傾向が出てます。はい、あら。なんとなく嬉しいような気もしますけど、はい、よくないんですよね、それは。うん、あの飛ばし屋って、ね、そう、ね、打った後にヘッドが結構走っている状態なので、はい、でそこまで走っていくとやっぱ強い球でポンって出やすいっていうのはあると思います。はね、はい、ずっとショートしてるんで、はい、行かせようとしてますかね。どうしてもここで、はい、なんですかね、突っ込んじゃうというか、うん、グッと手返してる感じはするんですよね。はい、そうなんですよね。ちょっとフェースの向きが最後クローズになっていって、でヘッドもね結構走っているんですよね。先生、あんまり良くない。それは、うん、短い距離だとちょっとランも出やすいですし、あとフェースローテーションが大きくなることによって重力がかかってこないので、ちょっとそう上側に叩きやすい、トップしやすい状態が出てきちゃうんですね。確かによくプロの写真ってこういう、そうなんですよ、フォローそんな感じだったり、ね、アプローチだったら、はい、もうこれぐらいの感じ、なるほど、フェースがずっとキープされてるような感じでも十分いいんですよ。これでもう返してないですもん、はい、十分です。私なんかこうなってますもんね。こうやってヘッドが走ってきているので、はい、結構ね、綺麗に後ろから見てると綺麗にヘッドが走っているから、飛ばし屋のもう本当にスイング、飛ばし屋飛ばし屋峠攻めちゃってヘッド走りのジョニオと言われちゃうかもしれませんけど、はい
これは気をつけないといけない。そうですね、なるほど、じゃあ、うん、特に短い距離であればあるほど、はい、少しイメージは最初に構えていただいて、はい、右手で作られている角度ありますよね、はい、これをインパクトの後もずっとキープしているようなイメージです。あ、右手の角度、そうです、ここがほどけていくと、はい、ヘッドが走っていくので、ドライバーとかはこれがいいです。あ、そうですよね、はい、で構えた位置でいいんですか。ちょっと待って、構えた位置でこれ同じ、はい、右手の位置が、はい、当たった後もそうです、こういう感じで、そう構えて、でこんな感じですね。ヘッドが全然走っていかない、むしろイメージとしてはこんな感じのイメージでもいいかもしれないですね。あ、なるほど、手は行ってるのにヘッドが走ってないなっていうような、はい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 、そんなイメージでも十分いいと思います。パターより飛ぶクラブですからね、なので ね、振り幅は小さくていいので、なるべく右手の角度を変えずに振っていってみましょう。わかりました、はい、ちょっとじゃあやってみましょう。うん、あ、悪くはない、悪くはない、はい、でも、もうちょいいけるもうちょいいける、はい、もうちょこっといきます、はい、うん、あ、でもなんか、うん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 、あの今までのやつとは全然違う、はい、ちょっと走りがね収まってきましたよね。まだでももうちょっとですね、あの今、うん、それをやるためにすごい強く握って、はい、なんか苦しいんですけど、ちょっといい手段ですね。握力で、あの強く握ることによってリストが使いづらくなってくるので、はい、それはすごくいいと思います、はい、でちょっと重たいんですけど、これも一緒に構えてみましょうか、はい、そうです。でフォローでこのクラブがバシッてここに当たらないように、脇腹に、そうです、脇腹に当たらないように打ってみましょう、はい、結構難しいですよ。で、ちっちゃく振っていいので。はいはいはい。はい。あ、ちょっと待って。これ難しいな。難しいですよね。これが。ちょっとね、そう、手元が移動していっていいんですね。はい、ヘッドが動くんじゃなくって、打った後に手元が上に移動していきます。あ、なるほど。ちょっと上の方にずっと来る。はいはいはい、あ、オッケーオッケー。はい。わかる。あ、ごめんなさい。はい。わかる、わかった。あ、そういうことね。あ、惜しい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 。でもなんかイメージとしてすごくいいですよね。はい。あ、なるほど。そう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 。うわー、でもこれ今までやってた感じと全然違うんですよ。一気になんかロックされてきますよね。ロックされてる。そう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 、いいですよいいですよ。そうですよね。いいです。はい。これやると一気に飛ばなくなってくるじゃないですか、はい、飛ばない、ヘッドが走らなくって窮屈な振り、はい、これが飛ばない振りの大事なポイントになってきます、はあ、全然違うのがやってた、はい、なのでそのドライバーと、はい、アプローチとはやっぱ全然打ち方が変わってくるので、はい、ちょっとジョニオさんのアプローチっていうのが、はい、フォローでこうやってね、ちょっとヘッドが走っていって、はい、まあ、いい位置に抜けている、はいはい、なので本当に飛ばしには大事な部分になっていくんですけど、それを打った後にヘッドの位置がここに来ている、はいはい、さっきまでピョンって言ってた部分がここに来る、はい、うん、これっていうのはもう全然ヘッドが走っていかない、ヘッドが走ってない、ね、はい、なのでちょっとエネルギーをロスしているような打ち方になっていくんですけど、先生、そこでそれの今の、はい、この手の感じであれば、はい、あのヘッドも走らないってことも前提なんですけど、はい、もう行かないですよね。行かないです、はい、行けないですね。なので大きく振ることもできないですし、うんうん、なので、ですよね、緩んでいかないですね。これが要するに安定感ということですよね。そうです。ここから、あ、なるほど、なるべくヘッドを走らせないように構えて、はい、フォローでもずっとこの右の角度はキープのイメージです、はい、ちょっとだけこういう感じで少し角度つけてあげるとやりやすいかもしれないですね。そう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 、これでいいですか。その方がちょっとキープしやすいかもしれないです、はい、そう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 、ですよね、はい、あ、こういうことか。それで行ってみましょう。こうしました今。そう、ちょっと角度つけてあげる、はいはい、あ、ちょっとあれかな、うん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 、でもまあ、でもいいですよ、いい感じ。先生の感じがまだ出ないな。さっきよりもスピンかかってます、はい、先生これね、うん、今まであのドライバーとか、はい、基本的に全部一緒だと思ったんですけど、はい、全然違うスイング。そう、
もう飛ばさない打ち方になりますね。もしかしたらほぼパターみたいな感じかもしれないですね、はい、そうです。だってパターより飛ぶクラブでパターぐらいの距離打つんですもん。あ、そういうことか。はい、なるほど。パターで多分ヒョイーンってやらないですよね。だから皆さんもこれをこう書いてる人は、あぶり書いてる人は初めのこの構えが非常に大切かもしれない。そうですね。先生、もう一回ここだけ、ここくらいでしたっけ。そう、ここに角度をグッグッとつけてあげる。これだ、くの字。はい、もうこうしてあげれば、あ、この角度キープしなきゃいけないんだなっていうふうにちょっと分かりやすくなると思うので、はいはい、それで、はい、振ってみましょう。そうです、そうです。そう、いい、今良かったですね。いい。あ、でもこれは初めのこのまま保ってれば、はい、そうです、はい、ね、保てばいいだけなので、あ、すみません、固めてくださいって、はい、固めちゃうとね、飛ばしのあれがね、できなくなっちゃうから。あ、そうそうだ、ドライバーこれじゃダメなんだ。うわ、これですよ、これ。そう、こんな、こんな感じかな、ね、そうですよね、そんなイメージですよね。で、グリップエンドはなるべく股関節、はい、左の股関節よりも出ない方がいいので。そうですか。そうです、うん、これでいいでしょうね。右手どう？右手、いい感じです、グッグ。これ、あと写真撮って僕にください。これだよ。で、あ、まあ、なるべく短く持った方がいいっていう。そうですね、短く持ってあげた方がこれもまた飛ばないので、はい、いいと思います。これの手の位置だけを、だけでも皆さん部屋で練習してみて、はい、ちょっとね、あの手首を下げるようなこんな感じのイメージですね。 このイメージで構えて、この角度をキープしていきます。この手の位置であれば手首が返るヘッドが走らないんですよ。そうなんです。逆にこういう風にアンダーで構えて、ジョジョさんもともとね、ちょっとアンダー目に構えた方が良かったですもんね。そうするとヘッドが走りやすいので、飛ばしていくショットの時にはとてもいいです。ただ飛ばさない時はちょっとね、こう手首に角度をつけてあげて、その右手の角度をキープしてやっていきます。いや、先生、うん、あ、今までいろんなレッスン受けましたけど、はい、一番びっくりしたかもしれないですね。嬉しい。ハンサムショートでした。ハンサムショート、はい、ありがとうございます。今日も踊るハンサム本当にありがとうございました。踊るハンサムヒットショーでした。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。ちょっと練習します。